みんな、お待ちかねの5月がやってきちゃったよ。あら、スズメさん、どうしたんですの？ずいぶんと張り切って。そりゃそうだよ、5月といえば勇者部部長犬坊崎風さんのお誕生月。勇者部の皆さんのお誕生日を率先してチェックするなんて、スズメ先輩さすがです。ふふふ、ここで盛大にお祝いをしてご機嫌を取っておけば、今後の勇者部ライフも安泰間違いなし。そんなことだろうと思った。そういえば芽吹さんも5月のお生まれでしたわよね。そっか、風さんのお祝いに夢中で忘れかけてたけど、芽吹のポイントを稼ぐことも重要任務。それに義理堅い芽吹のお祝いを派手にしておけば、7月の私の誕生日も盛大に祝ってくれるだろうし。結局全部自分のため。そんなこと、何パーセントかはあるけど、でも芽吹にも風さんにもお世話になってるのは事実だし。せっかくなので、お二人に喜んでもらえるようなお祝いを考えたいですね。うん、クスノキの喜ぶものか。何がいいのかな。風さんといえばやはり最初に浮かぶのは女子力。ダイヤの王冠などはいかがかしら。それ芽吹は絶対興味ないやつじゃん。っていうか、それいくらするの？でしたら皆さんも何かアイデアを出してくださいまし。ずいぶん騒がしいけど、どうかしたの？芽吹、別に何でもないよ。そうですわ、決してトップシークレットな密談を秘密で隠れて行っていたわけでは。全部同じ意味。どう考えても怪しいわね。ミロクさんが怪しいのは今に始まったことじゃないでしょ。ねえ、あやや。そうですね、ミロク先輩はミステリアスなところも魅力的です。とにかく芽吹が聞いて面白いような話は全然してないから。クスノキ、鍛錬に戻らなくていいの？あなたたちがそう言うなら戻らせてもらうけど、何かあったら相談。これはチームワークの基本よ。なんとかごまかしきれた。今のうちに早く決めちゃおう。私またひらめきましたわ。女子力と鍛錬の両方を満たすプラチナ製の鉄アレイを送ってみては。だからそんなの誰が買うっちゅうねん。この声は。お城で24時間耐久ダンスパーティーはどうです？ドレスで女子力、ダンスで鍛錬を。だから無理やり女子力と鍛錬混ぜるのやめようよ。なるほど、5月は風と芽吹の誕生月だものね。それじゃあラーメン食べ放題。どさくさに紛れて好きなもの言ってるだけじゃん。加賀城、だったらてめえは何がいいんだよ。まだまだ意見が噛み合ってないみたいだけど、この過程もまた大事なのよね。みんなの意見をぶつけ合って作り上げる喜び、昔の私はそれが分かってなかった。懐かしいわね。ああ、もう何にも決まってないのに日が暮れ始めちゃったよ。せっかく私が出した案をスズメさんがどんどん却下してしまうから。だって無理なのばっかりなんだもん。ダイヤモンド風呂とか石油を掘るとか。加賀城の肩たたき券ってのもどうかと思うけど。風先輩と芽吹先輩に心のこもったおもてなしをしたいという気持ちはみんな同じなんですけどね。おもてなしなら好きな食べ物は？そっか、その手が。あー、なぜ気づかなかったんだ。でしたら粉から手打ちうどんを作ってみるのはいかがでしょうか。手作りのおうどん、ワクワクします。そうだね、手打ちうどんなら先月東郷さんたちのお祝いでも作ったから道具もあるし。あっ、先月と同じことはできれば避けたい。結局振り出しに戻ってしまいましたわね。それでしたら風先輩に聞いてみるのはどうでしょう。風さんに折り入って質問が。
実はカクカクシカジカで今月も手打ちうどんを。あら、いいじゃない。手打ちうどんはいつでも何度やっても楽しくて美味しいもの。それで今月は誰の誕生日だったかしら。え、まあ相手が誰であってもうどんが嫌いな子なんて勇者部にはいないから大丈夫か。いやいや、ふうさん、今月は…スズメさん、ツッコミは結構ですわ。さあ、準備に向かいましょう。そうですね、ふう先輩、ありがとうございました。ふうさんが自分の誕生日に気づいてなかったのには驚いたけど、おかげで内緒のまま準備を進められそうですね。では早速、手打ちうどんの準備にかかりましょう。うどんだけでいいのかな。先月はカツオもケーキもあったのに。確かに今月も何かびっくりするようなサプライズが欲しいよね。あの、スイーツ作りはどうでしょうか。バレンタインのチョコ作りも大成功しましたし、その時の経験が活かせるんじゃないでしょうか。でしたら丸亀城のケーキはいかがです。丸亀城？うどんは香川県民の心。それならスイーツも香川県民の心の象徴、丸亀城の形に飾るのです。また弥勒さんの唐突なのが始まった。いや待って、クスノキの趣味はプラモ作り、お城はありかも。お城の形のケーキ、私も面白いと思います。そう言われてみるとなんか良さそうな気がしてきた。弥勒さん、今日初めての手柄だよ。善は急げですわ。早速準備を開始いたしましょう。ケーキにもうどんにも相性抜群の上等な小麦粉も準備できましたし、タマコ先輩に教えてもらったお山の美味しい湧き水も持ってきました。コハグラからいい塩ももらってきた。これを全部混ぜればうどんになるんだよね。まずは小麦粉をボウルに…って、うわぁ、うわぁ、くそ。スズメさん、小麦粉はもっと静かに投入してくださらないと。お水を入れれば粉が落ち着くと本に書いてあります。わかった。ちょっとちょっと、水の量は測らないと。そうなの？皆さん、少し落ち着きましょう。おもてなしを頑張りたいというお気持ちはわかりますけれども、ここは一つ気持ちを沈めるために深呼吸をして。珍しく弥勒さんがまともに進行役を。たまには言うこと聞いて深呼吸してみよっか。わかった。私としたことが失礼いたしました。しかしこんなことで落胆する弥勒由美子ではございませんわ。心と愛情を込めて精一杯うどんをこねさせていただきますわ。それそれそれ、見たことないこね方、変な踊りみたい。弥勒先輩、情熱はいっぱい伝わってきていますが、肝心のうどんに力が届いていないみたいです。まだまだパッションが足りないようですわね。さらに心を込めてこね上げてみせますわ。あっそーれ、あっそーれ、そーれ、あっそーれみー。弥勒さんはこねるのに夢中みたいだね。その隙にうどんの生地に隠し味を。クフフ。おうどんの中にみかんが。スズメさん、これは一体。あ、バレちゃった。私の目は節穴ではございませんわよ。異物の混入など認めるわけには。弥勒先輩、それでしたらしずく先輩を。え、しずくさん、ケーキ用の卵で味玉を作るのはおよしなさい。トッピングといえば味玉でしょ。それはラーメンのトッピングでございましょう。そ
これから刻みネギをケーキのボウルに入れようとしないでください。それはうどんよ。ミロク先輩、みかんジュースはうどんの出汁用ということで大丈夫でしょうか。国道さん、それはケーキの隠し味で…スズメさん、それはうどんの…ぬー、もうどうすればいいんですの。助けてアルフレッド。作戦会議の段階からちょっと空回ってるみたいだったけど、ちゃんと準備は進んでるのかしら。あ、って別に心配してるってわけじゃないけどね。ん？家庭科室からあの子たちの声がするわね。助けてアルフレッド。どうしたのよあんたたち。アルフレッド？アルフレッドは三好のことだったの？違うわよ。っていうかミロくん、そんなこね方じゃいつまで経ってもうどんにならないわよ。カリンさん、もしかしてわざわざお手伝いに来てくださいましたの？違うわよ。たまたま通りかかったらあんたたちが騒いでる声が聞こえたから。お騒がせしてしまってごめんなさい。実は芽吹先輩と風先輩のお祝いの準備をしてまして。話はだいたい聞かせてもらったわ。手打ちうどんはね、力を入れるばかりじゃうまくこねられないのよ。貸しなさい。ほら、こうやって体重をうまく使ってリズムよく。おお、みるみるうちにうどんの生地っぽくなってきた。それからスズメ。あ、はい。確かにみかんの練り込まれたうどん生地ってのは存在するけど、素人が簡単に真似できるものじゃないわ。ごめんなさい。みかんは美味しいからうどんにも入れたくなってつい。まあその考え自体は間違ってないわね。うどんつゆの隠し味にちょっとだけ使って、あとはケーキの飾りにすれば無駄にはならないでしょ。なるほど、さすがは完成型勇者様。このくらい常識よ。それからしずく、ラーメン風のフィーチャーはケーキじゃなくてうどんに使いなさい。そっか。それからミロク、あんたは何から何まで自分で見ようとしすぎなのよ。メンバーを信じて任せるのも司令塔の務めよ。信じて任せるですか。それではしずくさんはうどん作り、すずめさんにはケーキの準備をお任せしますわ。それから私は引き続きうどんをこねますので、国土さんは皆さんをサポートしてください。あら、みんなコツさえつかめばちゃんと動けるんじゃない。カリン先輩のアドバイスのおかげですよ。先輩はお料理が得意なんですね。そんなこと初めて言われたわ。そうなんですか。けどさっきの指示の出し方、とても的確で素晴らしかったです。それは多分勇者部の活動で料理をする機会がいろいろあったのと、誕生日を祝うことが増えたおかげね。料理が上手なフーと東郷を真似てるうちに自然と身についたんだと思うわ。そうだったんですね。いいな、私もカリン先輩のようにいろいろ覚えていきたいです。あんたならすぐにできるわよ。料理の上達への一番の早道は大切な人を喜ばせたいって気持ちだからね。うどんの準備もだいたい終わりましたし、次はいよいよケーキ作りですね。あれ、スズメはどこに行ったの？ケーキの準備をするって言ってたのに。図書室で丸亀城の写真集借りてきたよ。この本によると丸亀城の特徴は、丸亀城の特徴といえば何といっても高い石垣ね。三義積みという技法を用いて強固に積み上げ。なるほどですわね。やはり建築関係のお話なら芽吹さんに。で、なんで芽吹がいるんだよ。なんでって、
図書室であなたを見かけたからよ。スズメがお城の本を借りるなんてどうしたのかと思って。こんなところに集まって一体何をしていたの？それはそのあれですわよ。あれねえスズメさん、雑な振り方やめて。ともかくメブには全く関係のないことだから。怪しい。しずく、一体何をしていたの？別に何も。クスノキ、早くトレーニングに戻らないと。もう済んだわ。あやちゃん、あなたなら本当のことを教えてくれるわよね。何があったの？それは…ごめんなさい、芽吹先輩には申し上げられません。あやちゃんにまで隠し事をされるだなんて。芽吹、そんなに落ち込んだらみんなに悪いでしょ。カリン、あなたも一緒だったの？もう、わからないことだらけだわ。ちょっと全員でどんよりしないの？こうなったら本当のこと言っちゃうわよ。実はね、あんたのためにカクカクしかじか誕生日祝い？ごめんなさい、そうとは知らず無粋な真似をしてしまって。まあバレちゃったもんは仕方ないよね。メブに粋な真似は無理だと思うし。え？なんでもない。サプライズできなかったね。私の采配ミスですわ。待って、サプライズはまだ終わってないわ。え？5月生まれの私がみんなと一緒になって犬坊崎さんをお祝いするの。これもかなりのサプライズじゃない？なるほど、さすがは芽吹先輩です。確かにそのパターンは新鮮かもね。犬坊崎さんへの感謝の気持ちは私もみんなと同じだから、お願い、私にも手伝わせて。芽吹さんがそこまでおっしゃるなら断る理由はございませんわよね。だね、丸亀城ケーキももともとメブがプラモデル好きってとこから思い浮かんだものだし。丸亀城ケーキ？はい、せっかくケーキを作るなら丸亀城の形のケーキを作ろうって話していたんです。なんですって？それなら任せなさい。石垣はもう少しリアルにしたいわね。スズメ、ミロクさん、チョコレートを追加で準備して。それからアヤちゃん、漆喰代わりのクリームはできるだけ固くホイップして。さあ、屋根を取り付けるわよ。しずく、傾かないようしっかり押さえて。見違えるほどスムーズに動き出したわね。こんなことなら最初からメブにも入ってもらえばよかったよ。タバコに名無しのラブレターだなんて古典的な技、一体誰の仕業かしらね。大切な用事があります。勇者部部室へ。ってついに私にもモテ期到来かしら。ってあれ、誰もいない。お誕生日おめでとうございます、犬坊崎さん。芽吹、それにみんなも。4回目の15歳のお誕生日会にようこそ。思いっきり楽しんでいってくださいね。みんなありがとう。ちょっと、このうどん手作りじゃないの？それに巨大な丸亀城まで。フーさんのお誕生日という1年で一番おめでたい日を祝うため、私加賀城スズメが中心となり。スズメさん、あなたという方は。それにしても見事ね、この丸亀城の模型。やだ、よく見たらこれケーキじゃないの。今気づいたの？だってこんな形のケーキを作ろうなんて普通考えないでしょ。サプライズ大成功のようですね。ちょっともったいないけど、せっかくのケーキだし食べちゃっていいかしら。
犬坊崎さん、食べてしまう前に私から少しみんなに話していいですか？ん？もちろんいいわよ。私は今回みんなと一緒にこのケーキを作れて本当に楽しかった。これからも。ちょっと待った！芽吹、あんたもお祝いされる側なのに、なんでケーキを作る側に回ってるのよ！それは。芽吹先輩、本当は主役なのにお手伝いさせてしまってごめんなさい。お手伝いっていうか、ほとんどリーダーだったけどね。申し訳ございません、私が不甲斐ないばかりに。ごめん。みんな顔を上げてちょうだい。私にとっては最高のプレゼントだったわ。みんなと一緒にケーキを作った時間そのものが本当にありがとう。みんなこれからもよろしくね。芽吹さん、芽吹先輩、くー、泣かせてくれますな。芽吹ちゃんもみんなも嬉しそうで、私もね、ジーンと来ちゃった。クスノキ、感激もいいけど、そろそろケーキ食べないと。え？ちょっとこれ美味しいわね。この飴細工がまたほろ苦くて。お姉ちゃん、さすがに食べ過ぎじゃ。だってこれ本当に美味しいんだもの。犬坊崎さん、まさか一人でそんなに食べてしまったの？フーの食欲が芽吹たちにとっては一番のサプライズだったかもね。